さあ、それでは参ります。グランドファイナル4ファーストマッチ、リーダー梶田選手、テイサー松崎選手によるファーストランです。さあ、勝敗順位が決定するまで終わりません。グランドファイナル4、ファイナリスト4名による終わらない追走バトル開始されております。さあ、まずはグランドファイナル4オープニングマッチ。さあ、終始車間距離が近くなってきております。さあ、ここでフィニッシュとなります。このあたりさすがな両者走りを見せていただいております。さあ、現在モニター上リプレイ流されております。さあ、ここからもしっかりと寄せ切っておりますが、そのすぐ後ろ松崎選手、さあ詰めております、詰めております。さあ、まずファーストラン、アドバンテージがリーダーの梶田選手となります。さあ、梶田選手アドバンテージで迎えた入れ替え、リーダー松崎選手、チェイサー梶田選手によるセカンドランです。さあ、始まりましたセカンドラン。さあ、リーダーの松崎選手、さあ、かなり序盤から飛ばしているアグレッシブな印象を受けます。さあ、審査席前もしっかりと飛ばしてきております。さあ、後半しっかりと抑えてきた、素晴らしいコントロール見せました。さあ、ここで両者フィニッシュとなります。さあ、リプレイ出ております。そう、この3席からの後でね、俺これ正直ぶつかると思ったんですよね。ここで、あ、今のセクター5の部分ですかね。さあ、ジャッジ出ますか。合ってました。さあ、どうだ。グランドファイナル王、まずはファーストマッチ初戦となっております。そうですね、先ほどのはクラッシュと取られたようです。まずは松崎選手が1勝となります。さあ、続きまして見事グランドファイナル4進出したのはゼッケン89番吉間選手。さあ、対するはゼッケン54番石井亮選手となっております。さあ、スタートセット完了しましたので参ります。リーダー吉場選手、チェイサー石井選手によるファーストランです。さあ、グランドファイナル4のセカンドマッチ、おい、審査的前しっかりと来ている。さあ、4席から5セクター石井選手が詰めてくる。さあ、ここでフィニッシュとなります。さあ、両者ともに素晴らしい美しいラインでの走行を見受けられました。さあ、お互いしっかりと診察機前からの、もうこの辺りも、さあ、若干石井選手のアグレッシブさが見受けられましたが、さあ、メインジャッジ採点はどうなるでしょう。グランドファイナル4第2試合目イーブン五分ということになっております。さあ、それでは参ります。リーダー石井選手、チェイサー吉場選手によるセカンドランです。
さあイーブンで迎えたセカンドラン、さあお互いどのようなパフォーマンス見せてくれるんでしょうか。さあ錦田山を越えて審査的前、さあしっかりと両者ともに飛ばしてきました。その後のお釣りも問題なく、さあ吉場選手詰める詰める詰める、さあラストここまででフィニッシュと。さあギャラリーからも歓声が湧いております。こっから吉場選手やばいよね。さあ引き続き前吉場選手の方が寄っておりましたが、さあここから怒涛のプレッシャーをかけてきておりますが、さあそれでも動じない石井選手。さあ序盤から後半にかけて終始プレッシャーをかけ続けたのが吉場選手という印象ではありますが、さあワンモアタイム、ワンモアタイムということになりました。アゲインです。さあアゲインリーダーが吉場選手、チェイサーが石井選手となります。ゼッケン89番吉場選手がリーダー、ゼッケン54番石井選手がチェイサーとなります。さあそれでは参ります。リーダー吉場選手、チェイサー石井選手によるファーストランです。さあグランドファイナル4セカンドマッチにて早くもワンモアタイム、この2人勝負はつくんでしょうか。迎えたファーストラン、さあ先ほどと変わらずのお互い譲らないバトル。さあ5セクター目からの、さあ6セクター、石選手もしっかりとついていく、お互い譲らず素晴らしいバトル、ワンモアタイムでも変わりません。もう譲んないっすよねどっちも。さあジャッジどうでしょう。さあアドバンテージ、まずは吉場選手がファーストランゲットいたしました。さあそれでは入れ替えます。リーダー石井選手、ケイサー吉場選手によるセカンドランです。さあ審査的前を通過、さあここからおっと音が譲らない、さあしかし吉場選手変わらずのプレッシャーかけてきて、ここでフィニッシュ。もう序盤からかなりの接近戦でしたよね。さあどうなるんでしょう。ファーストランでは吉場選手がアドバンテージをゲットしておりました。やばいよねこれ。さあメインジャッジ5名決着はつくんでしょうか。さあ来ました、吉場選手が1勝ゲットとなりました。さあそれでも戦いは続いていきます。次の組み合わせはどうなるんでしょうか。さあメインモニターご注目ください。サードマッチ、まずはリーダー、梶田選手、チェイサーに石井選手となります。さあスタートセット整いましたね。さあそれではサードマッチ参ります。まずはリーダー梶田選手、ケイサー石井選手によるファーストランです。さあサードマッチ1セクター目からかなり距離も近い、さあ振りも同じようには見えました。さあ石井選手のプレッシャーかなりかけた状態、さあここでフィニッシュとなります。さあ前の梶田選手もちろん素晴らしい走りなんですが、
それを上回る勢いの石井選手といった印象を受けました。さあこの辺りでもガツガツと言っております。相手を妨害するまでの行為でなければ認められております。さあジャッジメントどうでしょう。ファーストラン採点出るでしょうか。さあまだ出ない。さあ出ました、まずはファーストラン石井選手がアドバンテージを取りました。さあそれでは入れ替えます。リーダー石井選手、チェイサー梶田選手によるセカンドランです。さあ迎えたセカンドラン、アドバンテージを取った石井選手。さあ曲げられない梶田選手。さあ曲げ位置と梶田選手。さあ石井選手にプレッシャーをかけていく。さあそれでも石井選手逃げる逃げる。さあここでフィニッシュとなります。さあセカンドラン、非常に梶田選手も思いの伝わる熱い走り見せていただきましたが、それにも全く動じない石井選手といった印象を受けたグランドファイナル4フォースマッチ。さあ石井選手ですね、一勝ゲットとなります。さあ続いてはこの組み合わせ、メインモニターご注目ください。まずはリーダー吉場選手、テイサーに松崎選手となります。さあスタートセット OK でしょうか。さあそれでは参ります。リーダー吉場選手、チェイサー松崎選手によるファーストランです。さあ注目の組み合わせ続きます。さあ絶対に負けられない戦い、さらにこの2人にとっては絶対に負けたくない戦いなんではないでしょうか。審査席前、2人とも素晴らしい走り。さあ4席から、さあ5席ターン目、さあ入れ替えての6席からの、さあここでフィニッシュとなります。さあリプレイ出ておりますが、注目ポイントとしては審査席過ぎた後の4席ターン目。さあチェイサーの動きになるでしょうか。さあここまでは全くお互い五分というところですが、さあこの判定メインジャッジどう取るんでしょう。さあそうですね、メインジャッジ先ほどの4席のところクラッシュとなります。さあそれでは入れ替えます。リーダー松崎選手、チェイサー吉場選手によるセカンドランです。さあ迎えたセカンドラン、ファーストランでは惜しくもミスがありましたが、さあセカンドランこの辺り選手しっかりと切り替えてくるでしょう。さあ審査員席前しっかりと飛ばしては来ております。さあ4セクター目からの5セクター、さあ審査はまだ終わってはおりません。小さい吉場選手がフィニッシュライン、さあここで終了となります。さあ現在モニター上出ております。さあリーダー松崎選手、そうですね、さあモニター出るでしょうか。ごめんなさい、高田さん僕間違えてました。さあ今のは挙動の乱れで、クラッシュという扱いとなりますので、吉場選手が1勝ゲットということになります。さあそれでは引き続き次の組み合わせはメインモニターご確認ください。まずはリーダー梶田選手、チェイサーに吉場選手となります。
グランドファイナル4ファイナリスト4名による追走総当たり戦となっております。さあそれでは参ります。リーダー梶田選手、チェイサー吉場選手によるファーストランです。さあまずはファーストラン、リーダー梶田選手、チェイサーに吉場選手となっておりますが、序盤からかなり距離が近い。さあここからどういうパフォーマンスを見せる吉場選手が、かなり攻めていくんでしょうか。さあこの後行く行く、5セクターを超えて、さあ6セク超えてのフィニッシュ。ここでさあ後ろの吉場選手のアグレッシブさが目立つ展開となりました。しかしそんな中でも梶田選手、動じず安定した走りで終始コース上を走っておりました。さあジャッジ出るでしょうか。さあ現在ちょっとモニター上確認しております。もうしばらくお待ちください。ファーストランスコアが出るまでもうしばらくお待ちください。もう本当終わりが分かんないのでね、グランドファイナル4の4名いつ終わるか分からない中での極限の状態で戦っております。さあ現在モニター上素晴らしい両者の走りリプレイで流されております。早く反応できないですか、選手かわいそうです。リーダーの姿勢変わってますよね、これ。それマイクであれだったら言ってください。さあ今の部分のメインジャッジ、オシミヤより今の部分、コメントをしていただきたいと思います。今第5セクターでですね、チェイサーの車がですね進行してリーダーの車の視点を乱しているということがありましたので、こちらのジャッジをですね、チェイサー6でお願いします。さあ現在リプレイ出ておりますね、この部分ですか。そうですね、ここの部分で、ちょっと角度が入ってしたことによってリーダーの車の姿勢が乱れております、他の部分での細かいところはありますけれども、そこの部分のアドバンテージが大きいかなと思います。なるほど。ということは、ファーストランスコアどうなるでしょうか。アドバンテージが梶田選手となります。ファーストランアドバンテージ梶田選手となります。さあそれでは入れ替えます。リーダー吉場選手、チェイサー梶田選手によるセカンドランです。さあ迎えたセカンドラン、さあ吉場選手が前、さあ審査席前しっかりと飛ばしてきております。さあ4セクターからの5セクター、引っ返しての6セクター目、こちらでフィニッシュとなります。さあ両者ともに安定した素晴らしいパフォーマンス見せていただいておりますが、さあファーストラン、梶田選手のアドバンテージで迎えたセカンドラン、このあたりを踏まえたトータルどういう結果が出るでしょうか。さあスコア出るでしょうか。さあワンモアタイム、ワンモアタイムとなります。セカンドランで吉場選手が取り返した格好となります。さあそれではワンモアタイム入れ替えます。リーダーに梶田選手、チェイサーに吉場選手となります。
さあよろしいでしょうか。リーダー梶田選手、チェイサー吉場選手によるファーストランです。さあワンマータイムで迎えたファーストラン。さあ序盤から終始かなり接近度増し増しでございます。さあ審査席前から、さあここ5セクター目、しっかりと吉場選手の引き出しが全開でございます。こちらでフィニッシュ。さあこの辺りの対応力もさすがといったところでしょうか。1本目同様、吉場選手のアグレッシブな姿勢が印象に残る1本ではありました。さあ現在リプレイ流れております。さあ先ほどのポイントであった5セクター目、続いての6セクターからのフィニッシュ。さあメインジャッジスコアどうなるでしょう。さあ出ますか。さあ出ました、まずはファーストラン吉場選手がアドバンテージを取りました。さあそれでは入れ替えます。リーダー吉場選手、チェイサー梶田選手によるセカンドランです。さあ吉場選手アドバンテージで迎えたセカンドラン。さあどうだ、これも梶田選手アグレッシブに攻めてきた、攻めてきた。さあ4セクからの5セクター、さあ最後6セクター目、ね、いやーセカンドランでね、梶田選手すげえアグレッシブな感じ出してきたんですよね。さあしかしながら5セクターを超えての6セク。さあまず吉場選手が1勝ゲットということになりました。さあ星勘定どうなってるんでしょう。順位が決まるまで終わりが見えてきません。さあそんな中でも素晴らしいメンタル、素晴らしい技術力を見せていただいておりますファイナリスト4人によるグランドファイナル4です。さあ続きましてリーダーに石井選手、チェイサーに松崎選手となります。さあそれでは参ります。リーダー石井選手、チェイサー松崎選手によるファーストランです。さあまずはファーストラン。さあ審査席を迎えてしっかりと飛ばしてきております。さあ4セクター目からさあ今のはチェイサー側ねえ、そう、いやでもかなり見応えのあるバトルだったんでね、ちょっと次の入れ替えセカンドラン続きが見たいと思います。さあこの辺りは選手も十分納得でしょう。それでは入れ替えます、リーダー松崎選手、チェイサー石井選手によるセカンドランです。さあファーストランの続きが見たいセカンドラン、前を走るのは松崎選手、対するチェイサーが石井選手。さあ審査席前、さあ佐世前と松崎選手、さあ石井選手も必死に食らいついていきます。さあここでフィニッシュとなります。さあ現在リプレイは出てきてはおりますが、ファーストランの結果は覆らないでしょう。さあモニター上出るでしょうか、そうですね、石井選手が1勝ゲットとなります。